審判団、雨天コールド、再起、うす。投げ終わった感想、今年初の甲子園がすごい状況だったんですけど、とりあえずチームが勝ててよかったと思います。雨の中、調整具合はちょっと難しかったですけど、集中を切らさずに試合に入れたんで、よかったと思います。勝った瞬間の正直な気持ちは、よかったですね、うっす、みたいな感じでした。佐藤輝の決勝スリーラン、打ってくれるだろうと思っていましたし、3、2からランナー走るし、1本安打打ってくれたらと思っていたんですけど、まさか、ホームランを打ってくれると思わなかった。嬉しかったです。ナイスバッティング、と言いました。うすくさ。うすって。再起よかったな。兵庫県の同級生コンビや。てるちゃんは高校生の時から再起のこと知ってたらしいな。今季は二桁勝たんとな。また火曜日まで笑顔でいられる。今年は最多勝あるで。やっぱ投手は高身長なのが入るよな。沢村賞目指せ。てるの方が低く見えるの新鮮や。再起でかいな。再起の方がでかいの？こんな顔で189あるからな。サトテルよりでかいんや。意外すぎるだろ。テル187。再起189。二人ともでかいな。バスガ選手並みやん。再起逆サバだね。再起のアホの股間がたまらんわ。